おめでとうございます。あなたの通帳に見たことのない金額が刻まれる日がもうすぐそこまで来ています。準備はできていますか？私は金龍の澄姫。金龍の加護を受け、この場に黄金の巡りを通す巫女。この財運殿は何かを奪う場ではありません。あなた本来の受け取る器を静かに整えていく場です。この映像が今、あなたの前に現れたのは偶然などではありません。数億という動画の海の中から、この映像があなたの元へと流れ着いたこと、それは、あなたの魂がすでに、莫大な富を受け取れる状態へと整った証なのです。宝くじの高額当選を手にする直前の人には、必ずこのような不思議な引き寄せが起こります。普段は買わない宝くじを、なぜか今日だけは買いたくなった。太目にとどまった数字が、頭から離れない。そんな小さな前兆が、あなたにも届いていませんか？今この瞬間、あなたはその前兆の真っ只中にいるのです。ただ、一つだけ約束してください。動画を最後まで視聴せずに閉じてしまうと、今まさに開きかけている黄金の扉は静かに閉ざされてしまいます。あなたの元へ舞い降りるはずだった数億円の輝きは、この瞬間にも別の誰かの元へと音もなく流れていくでしょう。一度他人へと流れ切ってしまった豊かさは二度と戻ることはありません。最後までこの波動をしっかりと受け取ってください。あなたはこれまで本当によく耐えてきましたね。真面目に生きているのに報われない。少し余裕ができた途端、急な出費が重なる。毎月の支払いに追われ、一人でため息をつく夜もあったはずです。でも、もうご自身を責めないでください。これまでの辛い経験はすべて、これから数億円の富を受け止めるための器を作る試練だったのです。いよいよ、その我慢の日々が終わります。実は私のもとには、こんなご報告が届いています。毎月の住宅ローンと日々の支払いに追われ、将来への不安を抱えていた50代の男性。ある夜、仕事帰りにふと立ち寄った売り場で、なぜかその日だけ宝くじを手に取ったそうです。特別な理由はなかった。ただ、何かに引き寄せられるように。その直感が3000万円の当選へとつながりました。後日、彼はこう話してくれました。黄金波動を受けていなければ、あの日に宝くじを買うことは絶対になかったと。そして、40代の女性からも嬉しいご報告をいただきました。長年、お金の不安と向き合いながら懸命に生きてきた方です。毎晩、金龍様の波動を受け取り続けること数週間。ある朝、当選番号を確認した彼女は、その場で声を上げて泣いたといいます。3億円。夫婦2人で、ただ抱き合って泣いたそうです。次は、あなたの番です。この前兆を確実なものへと変えるために、大切なお願いがあります。どうか、チャンネル登録と高評価を押して、受け入れの準備を整えてください。これは応援でなく、金龍様への合図です。押した、その瞬間から、金運の流れは静かに動き始めます。準備はよろしいですか？それでは、深く、ゆったりと深呼吸をしてください。過去の重荷はすべて下ろしてください。今、あなたの前に現れたこの前兆は、決して偶然ではありません。これから始まる黄金波動、どうか最後まで受け取ってください。
金龍神の気高き流れは、今、あなたの中で完全に整いました。送られた黄金の波は、あなたの細胞一つ一つに優しく浸透し、同性への波動を今も静かに高め続けています。最後までこのヒーリングを見届け、私と一緒にここで過ごしてくださったあなたへ、心より感謝いたします。今、あなたの奥深くで、運命の歯車が噛み合う、確かな音が響きました。それは、完成した富の器に、銅線という名の莫大な福徳が収まった合図です。あなたは完全に、金運から愛され、奥を受け取る側へと生まれ変わりました。胸の奥から湧き上がる必ず富をつかむという純粋な確信。それは高額当選の前兆が現実で動き始めた証です。もう一生、お金に困らないという純粋な安心感。七福神が静かに微笑みながら、あなたの未来へ豊かさの光を運び始めています。ただ、ここで一つだけ、あなたの運命を決定づける大切な仕上げの儀式をお伝えします。動画を見て受け取ったこの高揚感と波動を一時の心地よさで終わらせず、この黄金の流れをあなたの人生に永続的に呼び込み続けるためには、金龍様とあなたをつなぐ個別の太い金脈を維持する必要があります。どうか概要欄にある URL から澄姫の公式 LINE に今すぐ登録してください。ご縁を結んでくださった方には、先ほどお見せした金龍様の波動を封印した澄姫特製金龍のボフ待ち受けをあなたのためだけに特別にお渡しします。このボフをスマホの待ち受けに設定していただくだけで、日常の不安や雑念が払われ、金龍様とのご縁が24時間、無意識のレベルで持続します。さらに、今だけ無料で、あなたの眠る金脈と、これから降り注ぐ豊かさを直接読み解く、金龍神鑑定も実施中です。ただし、
お一人ずつ丁寧に見守らせていただくため、定員が埋まり次第、この門は閉ざされてしまいます。動き出したこの黄金の運命を、確固たる現実として定着させるために、お早めに LINE で私とつながり、その特製のお守りを受け取ってください。そして、この受け取りの覚悟をさらに強固なものにするために、コメント欄に一言、こう書き残してください。黄金解放。言葉は、3次元の現実に富を具現化させるための最強の魂の署名です。書いた瞬間、運命の扉は音を立てて開き、黄金の現実が流れ込み始めます。そしてもし、今日のこの時間があなたの心を少しでも軽くし、閉じていた器が開き始めたそう感じられたのなら、今すぐ高評価ボタンを押してください。冒頭でもお伝えした通り、それは単なる応援ではなく、私は巡る豊かさを受け取りますという、金龍様への力強い合図となります。そして、このチャンネルへの登録も忘れないでください。それは、これからもすみ姫とつながり続け、富の波に乗り続けるための大切な魂の目印となります。自ら幸せになることを許し、古い我慢を手放したあなたのその心を、金龍様は決して見逃しません。動き出した黄金の流れがあなたの人生をどこまでも豊かに巡り、動き出した黄金の流れがあなたの人生を豊かに巡り、すべての福徳が当選という形で報われますように。すみ姫はあなたが富を受け取るその歩みをここで静かに見届けています。ありがとうございました。今日も金龍の愛と豊かな流れとともに。